は、杉田雅紀です。本日はこちらの素敵なカウンターキッチンのある、リビングのお部屋のご紹介になっております。キッチンの方もですね、かなり、広々としておりまして、まあ、調理スペースも、ね、確保されてますし、お好みのコンロを置いていただけるようになっております。で収納も、こういった形でですね、上下に上の方も手が届く位置にですね、物が入れていただけますので、大変充実しております。こちらはですね、冷蔵庫や食器棚も置いていただけるようにコンセントもね、たくさんついております。あとこちらですね、オートロック付きの物件となっていますので、こちらでしっかりと顔を確認してからですね、中に入れてあげることができる物件となっております。で廊下の方出ていただきまして、こちらがまずお手洗いですね。上の方にもね、収納がついておりまして、大変清潔感のあるお手洗いとなっております。で反対側こちらは水回りになっておりまして、まずこちらですね、大変ホワイトなですね、シャンプードレッサー付きの独立の洗面台で、お隣には嬉しい室内洗濯機置き場がございます。で反対側に浴室の方なんですけども、こちらもですね、パネルなんかもすごく綺麗になっておりますし、上には浴室乾燥もついております。大変綺麗な内装ですね。水回りが綺麗というのはすごく気持ちよく過ごしていただけますね。そしてこちらが玄関スペースとなっております。机付けのですね、シューズボックスが、かなりね、大容量になってまして、じゃあ上の方まで全て、こう靴をね、外出のお荷物までこう入れていただけるようになっております。そして各お部屋の方なんですけども、こちらが、洋室ですね。かなりこう幅がありますので、大きめなね家具なんかも置いていただけます。あとこちらですね。こういったウォークインクローゼットもついておりまして、上の方もですね物を出し入れしやすい高さになっています。ハンガーペンもついておりますし。この下の方ですね、かなり収納力がありますので、ちょっとしたタンスなども置いていただける広さとなっております。でリビングの方に乗りましてですね、そうですね、お料理しながらこうご家族の様子を見ていただける、すごくファミリーさんにも嬉しい間取りとなっております。バルコニーがこちらになっております。ちょっとね、変わったタイプになっておりまして、ゆったりとした幅がありますね。前もすっきりしてますので、大変日当たりのいいお部屋になっております。最後、もう一部屋こちらにございます。こちらも縦長ですね。大変使いやすい間取りとなっております。で、収納の方も、こちらをよくかけていただいてですね、こちらにはお布団を収納していただけるような大変機能的な、収納がたっぷりとついたお部屋となっております。こちらの、ね、物件ですね、小学校などもすごく近くにございまして、ファミリーさんに大変おすすめの物件となっておりますので、ぜひ一度お問い合わせください。詳しくは当社のホームページをご覧ください。奈良のおもてなし、奈良心賃貸お先では、皆様のお部屋探しを全力でサポートいたします。以上で紹介させていただきました。バイバイ。